Kumusta? Maya des. Kamusta po kayong lahat? Ako po ay nagkasakit ng 2 araw, kaya hindi po ako agad nakabalik. Pero ngayon, ako ay okay na, kaya andito na ako ulit. Mag-iingat po tayo lagi, araw-araw. Yan. Sate, 今日のレッスンは前回のレッスンの続きです。前回のレッスンではこの文型を習いましたね。述部プラス主部です。覚えてますか？述部プラス主部です。でも前回のレッスンでは私たちが作った文の主語は全部単数でしたね。例えば、ako、私、か、あなた、者、彼または彼女、全部単数でしたね。今回のレッスンでは複数の主語を使って文を作りましょう。Ayan, ready na ba kayo? Let's start. まずは今日使う単語の紹介からいきたいと思います。最初は代名詞からいきます。1番、紙、紙、紙。紙というのは聞き手を含めない私たちのことです。聞き手を含めない私たちのことです。紙、紙です。2番、太陽、太陽、太陽。太陽というのは聞き手を含めての私たちのことです。聞き手を含めての私たちのことです。太陽、太陽。Okay ba? 3番、sila、sila、sila。sila というのは彼らのことです。者の複数形です。sila、sila です。で、4番目は火曜、火曜、火曜。火曜というのはあなたたちのことです。かの複数形です。いいですか？紙、太陽、しら、火曜。次は名詞を紹介します。1番、nurse、nurse、nurse。nurse というのは看護師のことです。2番、バタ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 。バタというのは子供のことです。3番、ボンベーロ、ボンベーロ、ボンベーロ。ボンベーロというのは消防士のことです。で、最後4番はアルティスタ、アーティスタ、アルティスタ。アーティスタというのは俳優のことです。すべての単語の発音をよく聞き取れましたか？今からは名詞を複数形にする方法を教えさせていただきたいなと思っています。これもとっても簡単です。マガ、マガ。マガという言葉を名詞の後ろにつけると名詞が複数形になります。例えば、バタ、バタ。バタというのは子供のことですね。一人の子供です。これを2人以上の子供を指す言葉にするときは、マガをバタの後ろにつけます。こうなります。マガ、バタ、マガ、バタ、マガ、バタです。これがバタの複数形です。2番、ナース、ナース。これは一人のナースを指す言葉ですね。これを2人以上のナースを指す言葉にするためには、マガを後ろにつけます。マガ、ナース、マガ、ナースです。アーティストにもボンベルにもマガをつけてみましょう。マガ、アーティスタ、マガ、アーティスタ。これはアーティストが2人以上いるということです。いいですか？マガ、ボンベロ、マガ、ボンベロ、マガ、ボンベロです。これもボンベロが2人以上いるということです。はい、では文作りに行きましょう。今回も固定文、否定文、そして疑問文を作ります。いいですか？固定文を作るときに使う文型はこちらです。マガ、述部、主部。いいですか？前回と同じ文型ですが、今回は複数の主部を使うので、
マガをつけないといけません。いいですか？マガ、術部、主部です。例文1、ここに出ている日本語の文をフィリピン語で直してみましょう。彼らは消防士です。彼らは消防士です。彼らは消防士です。いいですか？まずはマガを書かないといけませんね。複数形なので、マガです。いいですか？で、その次は術部を書きます。彼らは消防士です。という文の術部は消防士ですね。ですから、マガの後に書くのがボンベロという言葉です。マガ、ボンベロ。マガ、ボンベロ。ボンベロが2人以上いるということです。いいですか？で、次は主部が来ます。主部は彼らのことですね。彼らはフィリピン語で言うとシラです。シラ。いいですか？Mga bumbero sila. Mga bumbero sila. Mga bumbero sila. 日本語で言うと彼らは消防士です。簡単ですね。2番目、私たちは俳優です。私たちは俳優です。この私たちという主語は聞き手を含めての私たち、太陽のことです。いいですか？まずは漫画を書きますね。で、次は述語を書きます。私たちは俳優です。という文の述語は俳優のことですね。俳優はフィリピン語で言うとアーティスタになります。アーティスタです。Mga artista。Mga artista。アーティスタが2人以上いるってことですね。で、最後に主語をつけます。私たちは太陽です。Mga artista太陽という文になります。Mga artista太陽。Mga artista太陽を日本語で言うと私たちは俳優ということです。簡単ですね。マガ、述部、主部。これを覚えておいたら簡単に文が作れます。次は否定文を作ります。文型はこちらです。品で、主部、述部。いいですか？品で、主部、述部です。品でというのは前回習ったんですけれども、いいえのことです。文を否定にするときに使う言葉です。品で、いいえのことです。肯定文を作るときは述部が先に来ましたね。述部プラス主部。でも否定文作るときは主部が先に来ます。ですから文型はこうなりましたね。品で、主部、述部。いいですか？はい、では文を作ってみましょう。彼らは子供ではありません。彼らは子供ではありません。彼らは子供ではありません。いいですか？まず書かないといけないのが品でですね。品で。その後は主部です。彼らは子供ではありませんっていう文の主部は彼らですね。彼らはフィリピン語で言うとシラになります。品でシラ。品でシラ。彼らではありません。で、最後に述部をつけます。彼らは子供ではありませんという文の述部は子供です。いいですか？子供です。子供というのはバタですね。で、主語が複数、彼らなのでバタだけつけるとダメなんです。何かをつけないと複数形になれません。このバタはマガバタにしないといけません。いいですか？文はこうなります。品で
sila mga bata. いいですか? Hindi sila mga bata. Hindi sila mga bata. 彼らは子供ではありませんっていう文です。2番目、私たちは看護師ではありません。私たちは看護師ではありません。この主語の私たちは聞き手を含めない私たちなので神を使います。いいですか？神です。この文をフィリピン語にすると最初に来るのがもちろんヒンデですね。否定語なのでヒンデが先に来ます。ヒンデです。ですか？で、その次は主語です。私たちは看護師ではありませんっていう文の主語は私たちです。ですからここに来るのが神ですね。ヒンデ神。私たちではありません。ヒンデ神。私たちではありません。で、次は複数形なのでマガをつけます。ですか？ヒンデ神マガ。で、最後に実部をつけないといけないですね。私たちは看護師ではありませんっていう文の実部は看護師なので、これをフィリピン語で言うとnurseになります。Hindi kami mga nurse. Hindi kami mga nurse. Hindi kami mga nurse. この文の日本語で言うと私たちは看護師ではありませんっていう文になります。簡単ですね。この文型を覚えておいたら簡単に否定文が作れます。Hindi主語mga実部です。いいですか？疑問文を作りましょう。文型はこちらです。mga実部ば主語mga実部ば主語です。いいですか？まずはこの例文をフィリピン語に直してみましょう。例文1、彼らは消防士ですか？彼らは消防士ですか？彼らは消防士ですか？いいですか？まず書かないといけないのがmga実部ですね。彼らは消防士ですかっていう文の実部は消防士です。消防士っていうのはフィリピン語で言うとボンベロって言いますね。いいですか？ボンベロです。もうこの文では主語がたくさんいるのでボンベロの後ろにマガをつけます。マガボンベロ。いいですか？マガボンベロ。マガボンベロっていうのはボンベロが2人以上いるっていうことです。マガボンベロ。で、次はバをつけます。マガボンベロバ。マガボンベロバ。で、最後に主語をつけます。彼らはフィリピン語で言うとシラですね。シラです。Mga bumbero ba sila? Mga bumbero ba sila? Mga bumbero ba sila? っていう文になりますね。この文を日本語で言うと彼らは消防士ですかっていう文になります。簡単ですね。mga実部ば主語です。最後の例文に行きましょう。私たちは俳優ですか？私たちは俳優ですか？この私たちというのは聞き手を含めての私たちなので対応を使いましょう。私たちは俳優ですか？いいですか？まずはマガをつけます。マガです。なぜかというと今から複数形の文を作るからです。マガが必要ですね。で、マガの次は実語が来ます。私たちは俳優ですかっていう文の実語は俳優ですね。俳優はフィリピン語で言うとアーティスタです。アーティスタです。マガアーティスタ。マガアーティスタ。俳優のことです。いいですか？で、次はバをつけます。マガアーティスタバ。マガアーティスタバ。いいですか？
で、次は主語が来ます。主語は私たちなので、こちらに書くのがタヨという言葉です。ですか？mga artista ba tayo? っていう文になります。mga artista ba tayo? です。簡単ですね。mga artista ba tayo は日本語で言うと、私たちは俳優ですか？ということになります。とても簡単ですね。疑問文を作るときは、この文型、mga、実部、ば、主部を覚えておいたら、本当に簡単に作れます。今日のレッスンは前回の続きなので、とても簡単でしたね。ですから、今日のレッスンはここまでにします。質問とか、他に習いたいこととかがあれば、ぜひ下のコメントのボックスに書いてくださいね。では, maraming salamat po at magkita-kita po tayong muli. Paalam!